チャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回の動画はお聞き船のジェットフォイルレインボージェットの浴槽航行シーンの映像と鳥取県の境市の境港発着シーンの映像です。鳥取県の境港は主に1日に往復するときに使用している本土川の港です。よって2022年は4月23日から使用しています。Thank you.
ご視聴ありがとうございました。今回の動画はここまでです。コメント、チャンネル登録をよろしくお願いします。お聞き船のジェットフォイルレインボージェットの奥義、西郷港から七里尾港までの乗船記も動画にアップしていますので、そちらも合わせてご視聴ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。